ジャパン、すごい日本と世界のニュースへようこそ。今回はメガソーラーの危険性についてお話ししていきたいと思います。ちょっと本日はいつもと異なるアプローチの動画になりますが、ご容赦ください。今月15日に仙台市のメガソーラーで火災が発生したという報道をご存知の方も多いのではないでしょうか。こうした事例は国内で相次いでいまして、最近でしたら3月27日にも鹿児島県伊佐市のメガソーラーで大規模な火災が起きたばかりです。この時は感電の可能性もあり、放水などの消火活動を行うことができず20時間燃え続けたということです。さらに2020年にも山梨県や千葉県でメガソーラーの火災がありました。千葉県のメガソーラーは台風で損壊した場所から火が出たというものでしたね。脱炭素社会実現に向けて太陽光発電の需要が高まる一方、発電装置自体をメンテナンスする人手が不足していることなど課題も多くあるわけですが、こうした問題が霞んでしまうほどに大きな問題を抱えているのがメガソーラーなんです。今回はそもそも太陽光発電というものはそこまで推進すべきものなのかどうかということを、環境的な問題と経済安全保障の観点からお話ししたいと思います。このチャンネルでは日本を応援する立場から日本や世界の興味深いニュースを中心に様々な情報をお届けしています。こちらは当チャンネルから発信した動画の代表的なものになります。こうした情報に少しでも興味のある方や日本が大好きな方は忘れないうちにチャンネル登録お願いします。では行きましょう。まず大前提として知っていただきたいのが、太陽光発電というものは中国企業による独占ビジネスと言ってもいいレベルのものなんです。2012年以降、太陽光パネル生産のほとんどが中国へと移っている状況でして、2022年7月7日、国際エネルギー機関 IEA が太陽光パネルの主要製造段階での中国のシェアが8割を超えていると分析した報告書を公表しています。中国メーカーがこれほど躍進した理由は2つありまして、1つは中国政府が太陽光発電の普及を補助金を大量につけて強く推進したからです。もう1つの理由はメーカー側のスタンスでして、メーカーは新しい技術開発にはほとんど予算を割かずに、半導体製造装置メーカーが提供する製造装置を使ってとにかく大量生産することに専念してきたからです。これにより低価格化を実現できたわけですね。ただ低価格化については別の要因によるところも大きいので後ほどご説明します。さて、経済安全保障の話の前に太陽光発電に関する環境的な問題からお話しします。実は太陽光発電システムはエコではないのではという意見を耳にしたことがある方もいらっしゃるかと思います。これに関して一つ一つお話ししていきましょう。太陽光発電が本当にエコかどうかを評価するには、その環境への影響全体を考慮する必要があります。太陽光発電は太陽からの光を直接電力に変換するため、化石燃料を燃やすことなく電力を生成するので二酸化炭素を排出することがありませんし、太陽という無尽蔵に近いエネルギーを使うという点では確かにクリーンなものと言えるかもしれません。しかしその一方でメディアが頑なに報道しない潜在的なデメリットというものがあるのも事実です。まずは製造過程における環境負荷です。よく議論となるのが、太陽光パネルは製造する際に莫大な CO2 を発生させているので、トータルで見たら環境に悪いという話です。これに関しては製造から運搬、廃棄までに使う全てのエネルギーを見ますと、正直液化天然ガスを用いた高効率な火力発電と比較したとしても、火力発電の方が10倍以上 CO2 排出量が多いとされています。環境省などはこうした根拠をもとにして太陽光発電を推進しているわけですが、この理論には巧妙な論点ずらしが存在します。太陽光発電の本当の脅威とは有害物質です。製造工程において有害な化学物質が使用されるんです。こうした化学物質は土壌や生態系の汚染であったり、呼吸器や皮膚に刺激を与えたりします。パネルには鉛やカドミウム、セレンなどといった有害物質が含まれています。実際に設置した
とも太陽光パネルが割れてしまうと、これらの有害物質が漏れ出し、水や土壌汚染を引き起こす可能性がありますし、発がん性や神経毒性を持ったりします。さらに廃棄物処理の問題も解決していません。一部の方々はこう言います。太陽光パネルは 60% がガラスでできていて、アルミフレームが 15%、 太陽電池セルが 5%、 その他のバックシートなどが 20% となっており、それらを分解して適切に処理することでしっかりとリサイクルできるというものです。またリユースも積極的に行うことで有効活用するという流れもできています。しかしこれも簡単な話ではありません。こうした多種多様な材料のものを適切に分離することは技術的に難しいとされています。またコストも非常にかかるわけですね。しかもうまく分離させたとしても、その中にはリサイクルできない部品もあります。パネルをリサイクルする場合も、分解や溶解の工程で有害物質が空気中に放出される可能性があります。要は適切に処理すれば比較的影響は低いものの、適切に処理しない場合は環境破壊につながる、そういうことなんですね。さて、太陽光シェアのほとんどを独占している中国が、製造工程において適切な工程で生産することで環境への負担を減らそうとしているのでしょうか。当チャンネルを昔から見ている方はもうお分かりでしょうが、中国企業はそんなところにお金と労力を割きません。排水などの環境規制もかなり甘いわけです。むしろそうした適切な対応を行わないから、圧倒的に安い価格で太陽光パネルを作れています。もちろん廃棄においても同様のことが言えます。さらに中国製の太陽光パネルには、新疆ウイグル自治区の強制労働による製造疑惑があり、東京都のパネル設置義務化方針などについてはジェノサイドに加担することになるのではという議論も活発になりました。中国製の太陽光パネルのうち6割が新疆ウイグル自治区で作られていると言われています。環境対策を行わないことと強制労働による製造疑惑、これが中国製の太陽光パネルの低価格化の大きな要因と言われているわけですね。そしてもう一つ、環境への負荷という点で見過ごせないものが森林伐採と景観の悪化です。メガソーラーを設置する際には広大なスペースを必要とするため、大規模な森林伐採を行うケースが少なくありません。 CO2 を削減するために森林を伐採するというよくわからない状況になっているわけですね。また森林伐採により周辺の生態系へ悪影響を及ぼすことや、自然災害のリスクが高まることなどが指摘されています。ではここからは経済安全保障の話に移りましょう。国にとってエネルギーというものは経済安全保障において最重要となるものです。しかし太陽光発電は火力発電などと異なり、発電量が天候に左右されるという問題もあり、非常に不安定な電源となります。火力発電であれば燃料の投入量を変化させることで出力をコントロールすることができるので、供給力が不足して需給バランスが崩れるといった場合に、火力発電による出力を増加させることで需給バランスを調整することができます。こうした継続的な稼働が可能で、発電単価が安く安定した供給が見込める電源のことをベースロード電源と言います。太陽光発電にはこうした調整能力がないことが危惧されているため、エネルギーは火力、原子力、水力、地熱、太陽光など様々なものをミックスさせて運用するのが最適であるとされています。太陽光発電そのものを完全否定する気はありませんが、最小限度にとどめるべきというわけですね。特に日本は太陽光にしろ風力にしろ、ヨーロッパなどと異なり設置に適した土地がかなり少ないことも指摘されています。また太陽光発電にエネルギーを依存することは、中国にエネルギーの首根っこをつかまれることに等しいとも言えます。有事の際には中国は輸出制限をかけることはすでに歴史が証明しているわけですが、日中関係の悪化や台湾有事などによって中国から太陽光パネルの供給が断たれたらどうなりますか。その時日本がその電力の多くを太陽光にて賄っていれば賄っているほど、将来的に深刻なエネルギー不足になります。なぜなら太陽光パネルには寿命があるからです。これは風力発電でも同じことが言えます。風力発電に使われる高性能モーターには、中国に資源が集中しているレアアースが必要です。環境の面から言えばバッテリー EV においても同じことが言えますね。つまり再生可能エネルギーというものは中国利権と切っても切り離せない
ないものなんです。さらに今年の4月8日に青山茂春参議院議員がある告発をされていました。事業としての太陽光発電所では一定規模を超えたものに関しては年に一度停電を伴う点検が義務化されていますが、複数の電気主任技術者によると点検終了後にはシステムをリセットして再起動するそうなんですが、日本製の太陽光発電であれば制御盤のボタンを押すだけでリセットできるそうです。しかしシェアが一番高い中国ファーウェイ製のものはパソコンにソフトをインストールしてリセットしないといけないということです。中国製のソフトを入れないとリセットできない。これは本当に危険なことですよ。ボタン一つでリセットできる方が簡単なのに、なぜそのような仕組みにしているのか、逆から考えていくと理由は明らかですね。またファーウェイ製の太陽光発電はインターネットにつながっているということで、ネットワークを通じて中国共産党や軍部による制御が可能な状態にあるということです。こうした製品に中国共産党による統制が効くソフトを組み込んでいくというのは中国の常套手段です。中国製 EV や中国製のスマホアプリでは TikTok などが世界で危険視されているのはそういうところですね。とにもかくにも中国に電力を握られるのは非常にまずいということです。中国はフィリピンの電力会社に出資して遠隔操作で停電可能な状況にしているという指摘もあり、台湾有事の際にはフィリピン国内を停電させることでフィリピンの動きを止めることができるという問題も昨年大きな話題となりました。日本も同じ状況にされつつあるわけです。日本では太陽光による売電システムができた頃、日本はヨーロッパ諸国の3倍以上も高い金額で電気を買い取ってくれるということで、世界中から続々と外資が上陸してきまして、その際に圧倒的低コストで進出してきたのが中国です。逆に言えば日本はメガソーラー事業で毎月巨額の利益を中国に献上していると言えます。大阪市南港先島のメガソーラー事業を中国の上海電力の日本法人が別会社を通じて落札し、事業を開始したことも大いに話題となりました。誰がやっても必ず儲かる事業であるにもかかわらず、希望賃貸価格が坪55万円に対して55万1円で落札されていることからも、この事業案件自体を大阪市が故意に隠していて分からないようにすることで上海電力に便宜を図ったのではないかとの疑惑もあります。橋本徹氏はルールに基づいてきちんとした手順を踏んでいるとしていますが、上海電力はこの参入について中国の一帯一路政策の成功例と喧伝していますし、実際日本全国で中国資本のメガソーラーが大量に設置されているのも事実です。私は政治家や政党に関しては是々非々で考えるタイプですので、別に維新の会や橋本徹氏についてこの動画でどうこう言うつもりはありませんが、経済安全保障という観点で見るとルールと手順のシステムの部分を見直す必要があるのではないかと感じますね。もう一点注目すべき点が奈良県でのメガソーラー構想です。前知事が進めた大規模広域防災拠点計画が維新の山下知事によってひっくり返され、大規模なメガソーラーを整備するという方針に切り替わったことが話題となっています。地元が提供した土地の用途が変更されることに詐欺にあったようだとの声が上がっているわけです。これに対して山下知事は今回の計画を進めるにあたり、地元の同意や許認可を必要とする法令はないとなかなかの突っぱね方をしてしまったことで住民の怒りはさらに激しくなっています。もちろん1000億円もの税金をかけて防災拠点にすることもおかしいのではないか、そういった見解もありますし、それに関しても一定の理解ができなくもないですが、正直私としては安全保障と景観の維持の方に重きを置いて動いていただきたいと思うわけです。特に景観に関して個人的に憤りを感じるのが、古墳を囲うように設置されているメガソーラーが増えてきていることです。こうした古墳は宮内庁が管理している天皇などを埋葬した陵墓ではなく、個人が土地として所有している中にある古墳であり、かつての豪族などの有権者のものになるわけですが、お墓の周りを囲うように設置するというのはちょっとどうなんだと感じてしまいます。ただこれらの古墳は文化財保護法によって土地の売買というのができなくなっていますので、所有者が土地を持て余してしまうということもあり、所有者の観点からすればまた別の問題が発生しているわけです。
が、どうにもいい印象は受けませんね。まあメガソーラーの全てが悪いとは思いませんし、有益な点があることも事実ですが、決して太陽光発電は万能なものではないということ。経済安全保障上の問題、中国利権や人権問題、環境破壊や景観の問題が付きまとうということを知っておくことは極めて大切だと思います。特に日本中にある太陽光発電施設に中国資本が無制限に入ってきているという問題は、本当に危険な状況と言わざるを得ません。戦争やテロにおいて電力を狙われることは今や当たり前のように行われていることです。こうした問題は日本やフィリピンだけでなく、イギリスなどでも起こっていまして、すでにイギリスの送電事業にかなり中国企業が入り込んできているんですね。個人レベルであれば、家に太陽光パネルを設置して電気代を浮かせることができるということや、蓄電池と併用して非常用にも使えるという好ましい部分があることも確かです。なので、とにかく太陽光発電というものはバランスをしっかりと見て進めていただき、妙な利権との結びつきに関しては強い規制とルール作りが必要なのかもしれません。今回は普段とは少し違ったタイプの動画になりますが、安全保障に関する問題には引き続き注目していきたいと思います。というわけで、ご視聴ありがとうございました。グループチャンネル世界の経済ニュースでは、このチャンネルだけでは得られない幅広い世界の動きについて取り上げています。サブチャンネルジャパンさんのお話では、日本の観光地巡りなどしていますので、概要欄からぜひ見に来てください。この動画が面白かったという方は、チャンネル登録、コメント、グッドマークお願いいたします。それが何よりのモチベーションになります。ではまた次の動画もお楽しみに。バイバイ。